さあ、この勝利、これ完全に意地のぶつかりになっております。ユウゾウ、いつでも行ける状態。接触だけはしないようにしましょう。この2台、可能性としては山本選手、チャンスありです。山本さん、チャンスありです。非常にありです。一歩も引かないこの2人。さあ、ユウゾウの方が明らかに速いんだが、ハヤト選手、なんか今日は諦めないようです。この時間帯、ユウゾウのマシンも完全に内側に入ってくる。どこまで続く？森選手、たまらず道を開けた。さあ、4番手が柳井選手、長谷川選手5番手です。長谷川選手が9秒64番投げてきます。山本選手が74、柳井選手76、堀選手73、堀子選手77。いいよ、そのまま言う、いいよ、そのまま言っていいよ、はい。よしよし。OK です、OK です。ちょっとブースラップを読んでる間に何が起きるか分かんないので、なかなか他の順位を言えない状況になってます。ああ、そう、びっくりした。さあ、これで、ああ、カーセンシュ、マーシャルお願いします。ここまでか。さあ、ユーゴが前に出た、ユーゴが前に出た。順位の方はユーゴ2番手に入ると。3番手に山本選手。4番手に柳井選手、長谷川選手、堀選手。さあ、予選から同様ですね。ユーゴ選手がもう前半がちょっと遅いんですが、その後一気にペース上げてくる。さあ、こうなるとちょっとも林選手追いつけない。さあ、2番手が柳井選手。山本選手が単独3番手。ありがとうございます。さあ、上位陣が今前方クリアになってきたぞ。さあ、そして、ここでちょっと、他の順位も言えそうになりましたね。林選手がまさか、今度は林選手が止まった。まさか、まさか、まさか、やはり、こういうことになるが。CRC の2台がまさかのストップ。仲良くマシンが並んでしまった。さあ、もうこれ、ユーゴ、後ろから来るマシンが1台もありません。2連勝なるか。山本選手、またまた表彰台ゲット。そして3番手に柳井選手、その後ろ長谷川選手、まだ 1.8 秒、長谷川選手。長谷川選手、久々の表彰台が見えてくる。残り時間が1分10秒。長谷川選手と柳井選手の差が 1.6 秒。さあ、上位陣のヤングが崩れると、大人に大チャンス、表彰台争いになってくる。長谷川選手、久々の表彰台狙えるか、逃げる柳井選手。山本選手は完全にもう単独2番手です。単独2番手。堀選手が5番手、堀越選手6番手、残り45秒。さあ、長谷川選手、気合いの走り。前を走る柳井選手。まあ、いいんじゃないですか。さあ、残り20秒、長谷川選手、追いつかないか、これは、柳井選手、逃げる、柳井選手の下の表彰台が見えてきた、1.3 秒差、残り15秒、残り15秒、これ、最終ラップに入るか、長谷川選手が今、堀川選手の後ろ、山本選手、守備も、やその注意でお願いします、山本選手、身変わりません、もう、ここで時間、ここで。ユーゴ、山本選手、長谷川選手、堀越選手が終わる。柳井選手、久々の表彰台ゲット。はい、優勝、長島優吾選手、拍手お願いします。